少し体を冷やした方がいいかもしれませんね。それならば冷たい水を汲んできます。私も行きましょう。あなたは彼についていてあげてください。あ、はい。王家大丈夫？ちぐさ動かないで。無理しちゃダメ。ああ、すまんな。迷惑ばかりかけて。ううん、迷惑なんて。みっともないな、俺は。え？お前たちに迷惑ばかり。いや、お前たちだけじゃない。あいつら。ベル・クラネルたちにも。そんなことない。王家は一生懸命やってる。それはよくわかってるから。しかし今回のことだって結局俺の判断の甘さが原因で。そうだよね。でもみんな無事だったことの方が大事だと思う。生きてるなら、きっと償えるから。それに、もともとは中曹で、私が怪我をしたのが始まり、クラネルさんたちを危ない目に遭わせちゃったのも、今回、みんなを危険に巻き込んだのも、全部、私が、それは違うぞ、ちぐさ。え？すべての判断を下したのは俺だ。お前が責任を感じる必要はない。でも。お前の苦しみも背負ってやれないようなら、俺はお前たちの団長である資格すらない。そうか。ちぐさ、お前は荷を下ろしていいんだ。俺たちをただそばで助けてくれればいい。ちぐさはいつも通り優しくみんなの拠り所であってくれればそれで十分なんだ。そうか。一度弱音を吐いておいてなんだが、お前たちを幸せにするためなら俺は何でもしてみせるさ。え？それが俺団長の仕事だからな。ありがとうな、ちぐさ。話せて少し楽になった気がする。じゃあもう少し休んで。あ、そうさせてもらう。なんという、牧年人。ええ、竹三日月ファミリアの伝統です。にゃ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 ー！ちょっとでも、極東にいた頃の気分になれればいいなって。いい匂いがするな。あ、王家、
まだ食べちゃダメだよ。ああ、ちぐさ、わかってる。みんなが揃ってからだな。しかし、このおせち料理は見事だな。オラリオで食材を集めるのは難しかっただろう。うん、お社から送ってもらったものもあるけど、あとは似た食材を使ったりとかで間に合わせて。そうなのか。立派なおせちに見えるぞ。そんなことないよ。ほら、これとかは違うよ。違う？普通の黒豆だろ。ううん、同じ種類のものが見つからなかったから、普通の豆をね、イカの墨で黒く煮てるの。なるほど。だからその甘くないんだよね。食べてびっくりしないでね。いや、構わん。大丈夫だ。それに俺の好きな数の子もあるしな。あ、それはその数の子じゃなくて。違うのか。数の子にしか見えんが。形は似てるんだけど、これは魚の卵じゃなくて。何の卵なんだ。その聞かない方がいいかも。そうか。ああ、それは食べても大丈夫なものなのか。多分。でもちゃんとおせちに見えるでしょ。見た目だけは。ああ、それは間違いない。まさかオラリオでこんな立派なおせちが食べられるとは思わなかった。感謝するぞ、ちぐさ。ちょっと頑張ったんだ。竹三日月様も、その桜花もおせち好きだし、ちょっとでも極東にいた頃の気分になれればいいなって。その思いが俺は嬉しい。何より極東にいた頃の気分といえばその格好だな。え、振り袖だ。似合っているぞ。なんで礼を言うんだ。おかしなやつだな。俺は似合ってると思ったから本当のことを言ったまでだ。本当に似合っているぞ、ちぐさ。ありがとう。だから礼は不要だと言ったろう。そうだったね。似合ってないよ。なぜそんなことを言うんだ。だって私子供っぽいし、その綺麗じゃないし。何を言っているのかわからないぞ。ちぐさはもっと自信を持っていい。俺は誰が何と言おうとちぐさの振り袖は似合っていると思う。嬉しい。ありがとう、桜花。ねえ、桜花？ん？なんだ？あの、その、お餅は何個入れる？ん？ああ、雑煮の話か。3個は入れてほしいな。やはり多い方がいい。見事か。起きていたのか。ずっと覗いておりました。ん？どうした？
いえ、今年も進展はなさそうだなと感じ入った次第で。何の話だ？いえ、何でもありません。今年もよろしくお願いいたします。おう、そうだな、よろしく頼む。にゃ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 ー。もう大丈夫だよね。どうだ、ちぐさ、ヤシロから送ってきた衣類は。こんな感じです。おお、大きさもぴったりだな。よく似合ってるぞ。ありがとうございます。それに、なんというか、そう、ハイカラだな。ハイカラ？ああ、そうだ、実にハイカラだ。早速ヤシロへ例の手紙をしたためなくてはな。お前のハイカラな姿のことも書いておくぞ。ハイカラって。おお、よくお似合いではないですか、ミコト。うん、ハイカラです。実にハイカラではないですか。また？ハイカラって何？ハイカラといえば、ハイカラとしか言いようがありません。むしろハイカラ以外にハイカラを表現する言葉など。何言ってるのかわからないよ。竹三日月様と打ち合わせした？何の話ですか？そのハイカラって言葉、自分には何のことやら。自分はただハイカラと思っただけで。怪しいよ。とにかく千草殿はハイカラなのです。もうハイカラが服を着て歩いてる、ハイカラといえば千草殿なのです。その前に意味を教えてくれないかな。あ、もうこんな時間ですか。自分用がありますので、ごめん。あの、椿さん。ああ、いや、すまんすまん。お主があまりに真剣に悩んでおったのでな。気にせんでいい。ハイカラとは褒め言葉よ。え？そうだな、お主のように極東と他国の文化を適度に折衷した装いをしたものをそう呼ぶだけだ。折衷？おお、いわば時代の最先端だな。噂では今極東で流行っておるものらしいぞ。最先端って、そんな、私なんて。そう謙遜するな。手前の目から見てもよく似合っておるし、ハイカラに見えるぞ。ありがとうございます。うむ、他人の称賛は素直に受けておればよい。お主なら増長するはずもないだろうしな。でも、それならどうしてミコトや竹三日月様はハイカラの意味を教えてくれなかったんでしょう。なあ、それならおそらく。どうだった、ミコト。ええ、しっかりと千草殿の装いを褒めました。しかし、ハイカラというのは一体どういう意味なのでしょう。わからん。ヤシロからの手紙で、千草にあの着物を着せた際はハイカラと褒めてやれ、
としか書かれていなかったからな。何やらいい言葉というのは伝わるのですが。まあいい、社の者たちが言うのであればジグサはきっとハイカラなのであろう。ええ、そうですね。ハイカラとはジグサ殿そのものなのだと思います。ああ、きっとそうだな。そうに決まっている。アルヒメにいい着物を買ってやれたな。はい、ハルヒメちゃんにきっと似合うと思います。ちぐさの見立てだ、似合うに違いない。あ、そこは誰も疑うものか。ただ少し金子が余ってしまったんだ。思ったより安く買えたからな。でもそんなに安い買い物じゃ。俺にだって多少のへそくりくらいあるさ。でも巫女のお祝いで武器を買ってローンを作ったばっかりじゃ。心配は無用だ。ああ無用だとも。いくらでもジャガマル君をあげてすぐにローンなど返してやる。とにかくついでというわけではないが、ちぐさ、お前にも一着買ってやろう。それなら巫女に。巫女？なぜあいつの名前が出てくるんだ。俺はお前に礼がしたいんだ。無理言って春姫の着物を見立ててくれたお前にな。それにちぐさの着飾った姿を俺が見てみたいんだ。ああ、お前の可愛いところを見たい。何も知らなければ勘違いしそうなセリフ。竹見和地様ったら本当に。ですけど。遠慮するな。普段着飾ることの少ないちぐさの晴れやかな姿でみんなを驚かせてやろう。さあ、行くぞ。極東風のものでもオラリオ風のものでも構わんからな。あ、竹見和地様。あ、どうしよう。さて、ちぐさに似合いそうな服は。あの竹見和地様、やっぱり。お、これなんかどうだ。お前が着ると可愛くなりそうだ。店主、これを試着したいんだが。はい、ではこちらへお嬢様。話を聞いてください。うん、やはりよく似合ってるぞ。どうした、気に入らなかったか。そうじゃありませんけど、ただ私だけこんな。気に入ったんだな。よし、店主、こいつをくれ。このまま着て帰る。はい、毎度あり。竹見和地様。ちぐさ、え、たまには俺にもいい格好をさせてくれ。自慢の娘が祭りに繰り出すんだ。せめて親として着飾ってやることくらい許してほしい。お前も俺にとっては大事な娘なんだ。頼むから遠慮なんてしないでくれな。はい、ありがとうございます。今年はそいつを着て聖夜祭を存分に楽しもう。よし、帰るか。竹見和地様はやっぱり優しい。私たちみんなを気にかけてくれる自慢の神様。ごめんね、巫女。お父さんからの贈り物先にもらうね。胸ですか。あ、
やっぱりその男の人は大きい方が好きなんでしょうか。おそらくあるに越したことは。やっぱり。あ、いえ。あ、ほら、大きいのが好きな人も多いかもですけど、小さいのが好みって人だって絶対。ちぐささん。オオカと同じこと言うんですね。ちぐささん。ということがあったんですけど、なんて言ってあげればよかったんでしょう。クラネルさんもマスラタケオと同類でしたか。え？いえ、何でもありません。その件はクラネルさん自身で考えるべきことかと。そうですよね。でもちぐささんにあんな悲しそうな顔させちゃって。その話は本当か？大岡さん。俺が同じ反応をした時はちぐさは怒って俺を追いかけ回したというのに。どうかしました？まさか。いや、そうとしか考えられん。それ以外に答えなど。あのちぐさはきっとリトルルーキーのことが。大岡のバカー！うわあ！トンカン竹雄！ちぐさ落ち着け。なんだ、どうした？何があったんだ一体？あの、これって。明日は我が身かもしれませんよ。え？